影日は1月24日。最近またテスト期間で投稿がおろそかになりつつあるレイムだ。てかあれこの動画は出してないよな。まあそん時はごめんなさいしますか。自分の上げた動画くらい覚えててほしい。ああ、落ちた英検の試験日ってことだけ覚えてたりはするわ。落ちたんだ。1、2問合ってれば一時合格してたかもってレベルで落ちたよ。なんか惜しくて草。決めきらないあたり実力不足っすね。今回狙うのは2086レノブルサンムド。1時間くらい待ったけどこの高速通過見れたなら全然いいわ。さすがに早すぎ問題ある。